急げサウザン、助けてくれ、俺たちを助けてくれ。これはもう剣装備してたらやれれるから。これありなんちゃう、メイスに持ち替えて。ちょっともう突っ込み始めちゃおう。クラ、来た、そっち願ったり叶ったり。あと全員うまく固まりながら走れ。来るか、来たぜ。大丈夫、こっちは嘘。ヒビエー、うわちゃちゃー、びゃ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 、気持ち悪い気持ち悪い。やべえ、そんな強いと思ってねえから。俺そんな強いと思ってなかったから、正直すまんかった。やべえやべえ。奇跡を起こしたまえ。うわー、なんとかなった。サンダーボールやべえな。そういう怖さもあるのか。よし、来たぜ。マークハルバードに持ち帰ったぜ。久々のハルバードや。そら目の前やもんな。そらそこやわ。そこじゃっていう人多いよね。よしよし、魔法アンチドートレベル2、レベル2でいいわ。届くなら何でもいいです。二人同士ってめちゃめちゃ厳しいよね、今思ったけど。急げサウザン、行き過ぎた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 。プロフォンド、プロフォンドは果たして生還することができるか。すごく厳しいぞ。うわうわうわ、通常攻撃であってくれ。よし、いけるぞ、いけるぞ。スロー切れた。さあ誰、3人狙い、3人狙いの無言タナトス、無言でタナトスを放り込んでくる。この感じ、何も持ってかれますか。あ、弱い、弱いね、全然やね。そんなもんなんやね、4人狙い。やった、そんなもんなんや。そんなもんなんやね。じゃあ俺、スピ様に活躍してほしいんで。直接なんだ、ありがてえな。しかも一人ずつ蹴ってくんよね。よいしょ、なんでフリーズせんかったんやろ。ありがたいけどもさ、来た、これは助かった。天使、ここで天使が最高の仕事をする。ペンドルフ氏がついにクイーン、これはいいぞ。これでポーンの攻撃を若干軽減できるぞ。よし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 、先に倒すべきはどちらだ。タナトスは単体で食らわんかったら怖くないっていうことを考えるとポーンだな。よいしょ、わっ、ついに学者を狙ってきた。ヒビー、ついにエースが誰かっていうとこバレたわ。真のエースが誰かというところが、ここのハラルドとケイトは大丈夫でしょう。わ、かわす、バックもできるんですね、その車。すげえな。ここ移動して、スピ様がこいつの後ろに立てるから、こうやな。来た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 、ポーン、ポーン、なんか知らんけど強そうな、足元凍りつける。全身凍らせてくれたらいいんやけどな。よし、このままいくか。いやあ、失礼、ハルバードに持ち替えてポン。誰にも邪魔はさせる。最強技が飛び出す。どんだけ持ってくの。わお、とりあえずポンさえ倒せばあとはうまいこと固まって攻撃してなんとかなりそうやからさ。回復どうする。オーラをスピリテッドたちはなんとかなりそう。
どうするよ。いや、オーラレベル1ですな、これは。オーラレベル1を、ドンフォート中心で下げとこう。いやー、怖い怖い。とりあえず単独にさえならなければなんとかなりそうな気がするから。倒すのはヘルサッキュバスト。確かに毒は怖いけど、エクスプロード。まだまだ育ってなかったんやな。お、来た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 。これはポーンの攻撃を食らってしまいますか。どこへ。こうかな。こうかな。我が体は鉄なり。我が体は鉄なり。精神論ですよ。そんなんでいけるんですね。魔法オーラとかにしとく。誰か食らってる人はブリジットは大丈夫やと思うけども、まあ一応オーラで自分中心でなんとかなりそうな気がしてきたね。プロフォンド危なかったけどさ、やっぱスローがやばいんだよ。スローがアシッドブレスがどんだけ強いかっていう話よね。倒せよ。オッケー、なんとかなった。で、サウさんで蓋をすると走れ走れ。危な危な。いやー、様様やったな。ここウェンディゴ狙いでしょ。魔人召喚、魔人ウェンディゴ。ちょっと斜めのウェンディゴ。よいしょー。ポン、終わりですな。え、まさか。え、嘘。ペン、え、行きますの。ちょっと来てくれる。ちょっと来てくれる。うわ、嘘でしょ。まさかペンコがポンを倒しませんでした。知ってたわ、それぐらい。まずい。ジューベがちょっと死にそうやからまずいですよ。まあでも4人狙いならそんなダメージは出ないから全然余裕やん。もうグラシアに至ってはほんまに光属性やもんな、タナトスが。よし、じゃあちょっと調べたいことが。最後の技覚えてますか。覚え、ちょ、ランス、ランス、ランスの最後の技覚えてるかどうか知りたい。装備、武士装備。あ、覚えてないのね。覚えてないのね。じゃあさよならだ。まだまだです。ドラゴンブレース。体力何倍もの人間にまだまだですねってよう言えたな。さすがですわ、オネスティ。さて、スピ様ですわ、スピ様。まあ、こっからはスピ様のターンみたいなもんやわ。じゃあレピアに持ち替えてレピアの熟練度上げていく。ジュリアン走れ。あ、これもう全部回収したよね。ここも回収したしさ。回収したよね。オッケーオッケー。グラシアの、なんか無駄にオーラレベル2とか使っとこう。イザベラ中心で。大盤振る舞い。こうなったら負ける気がせんわな。いや、今回もギリギリの戦いだった気がするな。いや、でもまだ逆転ワンパンチあるからな。逆転の一撃は、あ、ほら、逆転の一撃まだあるよ。うちの人まだ亡くなる可能性あるからね、こうなってくると。ハラルドとか持ってかれちゃうよ、油断したら。戦う。ここはスピアで。熟練度稼ぎたい。ポン。ここへ来て満身。そしてヘルサキバサ倒す。絶対倒すのはドレイン野郎でやってほしかったな。おーし。ドレイン野郎でやってほしかったな。スラッシュバットは、あ、やべ、これまずいんちゃう。あー、ふー、助かった助かった。魔法ゼビロス狙いますか。真相な人いますか。真相な人いないはずなんやけど、いないですね。ゼビロス狙いますか。
ビショップめちゃめちゃ姿勢いいじゃん。立ち姿がすごい面白いな。よいしょー。弱い。相手魔法使いだからな。アンク装備してらっしゃいましたし。持ち物使う。自らを回復。しかしガイアアックスを手に入れたな。これでレオンがかなり強くなるぞ。ガイアアックスってめちゃめちゃすごい武器だよね。あ、10秒ちょっと。剣の技はどれぐらいたしなんでるんですか。あ、もう全部覚えてますやん。じゃあ手裏剣使おうよ。じゃあ手裏剣でお願いします。雷の陣。あ、呪文や。忍術やん。侍なんちゃうの。やりよったぞあいつ。よいしょ。いやー危ないとこでしたね。プロフォンド。でドラゴン出よ。いやー屋内すごくいい戦いしとったな。まあ、ウェンディを狙いますか。あ、これまずいまずいまずい。二人はまずいですよ。二人はまずいですよ。やばいやばい。オネスティとか一人だったし。ちょっと斜めのウェンディゴ。わあ、やっぱ魔法使い相手に魔法は厳しいな。まあ、ベンドルフをここに置く。光の魔法はちょっと良くないな。で、直接行った方がいいかな。いや、そんなことないよ。何言うてんの。失礼すぎるやろ、ペンドルフ。今まで何を見てきたんじゃ、お前は。来た、トライアンゴー。よいしょ。うわ、あと一発やん。ビショップが最後に狙うのはやはりそこ。グラシアには効かなかったって。もう出ちゃったよ。召喚される前に出ちゃったよ。そういうことあります？すげえな、そういうのある。初めて見た俺。にいて。すご。初めて見たわ。じゃあ、とどめを刺すのは？これちょ、俺、10兵にとどめを刺して、刺させてあげたいけどさ。そいつ23。ちょ、待つ？ 10 兵にとどめ刺させてあげようよ。ここは。10兵にとどめを刺させてあげよう。そこをしとる間に、こっちも攻撃や。もう許せないわ。いいね。一応外は全滅できたね。中は無理だったけどな。はい、来た来た。じゃあ全力でマックスパワーでぶつかってこい。剣に向かで。めっちゃ憎しみのこもった一撃やったな。倒したのか、レインブラッド。やはり強大な力を分散させてしまえば倒せるという持論は正しかった。別に持論ではないよ、それは。ぐう、我らレインブラッドが、このビショップが倒されたのか。バカな、そんなバカなこと。ジューベよ、お主の頭脳が奴らの武力に勝ったから倒せたのだ。この勝利、ジューベのおかげだ。いや、そんなでもない。いや、私は奴らを見誤っていた。奴らの強さは私の想像を超えていた。ジュリアン軍あっての勝利です。そうやな、お前一人やったらヒドラにやられてたわ。手柄を譲り合うのが美しいつもりか。我々に勝ったつもりだろうが、キングやクイーンにはかなわぬ。結局ビショップ戦闘中一回も喋らんかったな。他の2軍を倒した我が軍仲間が我らの仇を必ず撃ってくる。アビシー。またアビシー撃てる。ビショップとポーンを倒した我が軍をキングやクイーンが必ず仇を撃つって、奴らはもっと強いのかな。そうやな、ポーンとか一番しょぼそうやもんな。あの口ぶりからはそう聞こえますわ。キングはチェスの駒を動かす頭脳です。戦略的な戦い方をするのですわ。うわー、もうどんな感じになるんやろ。あ、その通り。舐めてかかればこちらは奴の思う壺にはまるぞ。何かちょこってんねや、お前は。まだ見ぬ敵を議論しても始まらぬな。さあ、アークヒルだぞ、ジュリアン。もう間もなく日も暮れよう。日暮れ前にマヤの村を見つけようぞ。おう、その名前は確かオーラル村のオネアネラ殿が
探せと仰せられた村でしたな。マヤに行けばアークヒルがわかると。もうじき暗くなる時間ですが、マヤの村見つかるでしょうか。ここは力強くうなずいておこう。見つかるさ。そうでしたね、ジュリアン。見つかるのではなく見つけるのです。私は少し弱気気弱になっていました。見つかるさ言うたんやけどな。俺も気弱かったわ。すまんすまん。よく言ったな、ジュリアン。さあ、マヤの村を見つけるために出発することにしようぞ。お？もういつものショー終わりのあれかと思ったけど、あんま散らばってない。真っ暗になっちゃった。全然見つからんかったや、マヤの村。こちらには村はないわ。すまん、適当に言うたから俺が。こっちにも村はないぞ、ジュリアン。いや、すまん、俺が適当すぎたわ。ダメです、この方向にマヤは見つかりません。そうか。オネスティに飛んでもらう。またダメか。そっちも。そちらもないか、グラシア殿。こちらもダメだ、見つからぬ。我々はマヤを探し移動している間にどこかで見落としたのでしょうかね。これだけ探して見つからないなんて、そんな小さい村なんや。その可能性は低いですぞ、グラシア様。急いでいながらも村を見逃すまいと周囲には注意を払っていましたからな。地底深くに埋められた町みたいな、もしくは天空の城みたいな可能性あるぞ。うーん、何なのかしら。どうしたの、ケイト、何かありましたか。それがイザベラ様、低い耳障りな音がどうも気になるものですから。低い耳障りな音、逆モスキート音みたいなこと。若者にしか聞こえませんよ。低く耳障りな音だと、ケイト。それはどんな感じに聞こえる。ケイト、エルフ族やからすんごい聞こえるとか、そういうこと。エルフっぽいもんね。そうですね。ブーンと、まるで蜂の大群が遠くにいるような。蜂の大群、うん、違うな。それより何かが回る。そう、羽だわ。羽でも回るような音です。これ空の、それだ、それに違いない。完全に空飛ぶ町やん。ジュリアンよ、そしてみんな、ケイトのところに集まってくれ。ケイトのところに、もうすぐそこやん。ケイトは場所を避けるんや。ケイトが耳障りな音がすると言った。その方向をよく見てくれ。ちょっと浮いてるやん。ああ、バタタタタタタタ言うてる。めちゃめちゃうるさいやん。逆によく気づかんかったな。なんだあれは。あれだ、マヤ種族の村だ。バードマン的な人が住んでんのかな。村ですか、あれが。マヤは古代文明を受け継ぎ、アークヒルを監視している者たち。その文明が家屋を浮遊させるのだ。むちゃくちゃやぞ。私も驚いていますよ、ジュリアン。家屋を空中に浮上させる文明なんて、この目で見ていても信じられません。俺も信じられない。ワルキューレを思い出すわ、古代文明。恐ろしい。ワルキューレはもっと違う力で飛んどったけどね。あんな空力学的な感じじゃなかったと思うよ。航空力学みたいな。マヤの人々は我々を歓迎してくれる。マヤの村に参ろうぞ、ジュリアン。何を思って歓迎してくれるって思てんねやろ。マジですか。あ、行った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 わ。もう行くしかないもんな。うん、こんな真っ暗やからさ。ベネトレイム国王を軍師に迎えたジュリアン軍は、万里の長城から北側の世界へと伝説の遠征を開始。到着したのは万里の川の始まるオーラル村だった。洞窟の石のテストでグラシアのイノベータの力が開花していないことを知ったジュリアン軍一行は、先行のシンビオス軍を残しアークヒルを目指した。レインブラッドの出現で皇帝の消えぬ野望を知り、不安を抱く一行ではあったが、夜の闇の中に突然浮遊する家屋の影こそ古代文明の村マヤだった。第4章、遠征軍北世界へ艦。というわけで第4章終わりました。こっからどうなるんでしょうか。グラシアはイボリューション無事成功することができるんでしょうか。そしてレインブラッド、これからどれほどの強さなのか。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。